彼女の現在は。東京ララバイが大ヒットした中原理恵さん、バラエティ番組でも人気を博していましたね。今回はそんな中原理恵さんについてご紹介していきたいと思います。本名目方君恵、生年月日1958年6月17日、62歳、出身地北海道函館市、血液型O 型。中学校は函館市立潮見中学校出身、高校は居合女子高校を卒業しています。1978年に発売されたアルバム Touch Me で歌手デビューした中原理恵さん、シングル東京ララバイが大ヒットし、第20回レコード大賞新人賞を受賞、第29回 NHK 紅白歌合戦にも出場を果たしています。続いてのシングルディスコレディは CM ソングに起用され、こちらもヒット作となりました。実はデビュー当時、曲調が大人っぽかったこともあり、19歳だった実年齢を2歳上に偽っていたといいます。若くサバを読むことはよく聞きますが、中原さんの場合は大人びていてクールビューティーな容姿だったことから、逆に年上としてデビューさせたのでしょう。そんな中原さんは歌手だけではなく、バラエティ番組でコメディエンヌとしても活躍。1981年から1982年には萩本欽一さんがメイン司会を務めるバラエティ番組フジテレビ系金ドン良い子悪い子普通の子の中での人気コーナーである、良い妻悪い妻普通の妻で三役の妻を演じ、お茶の間を笑わせました。そんな中原さんが素のままで演じたのがふつこ。よしこは黒縁メガネをかけ、お団子ヘアのお金持ち風キャラ。そして、わるこはアフロヘアのカツラでスケバン風のキャラ。萩本さんからお呼びがかかるたびにカツラを変え、キャラを変え、声を変え、アドリブを交えながら演じるというコントを披露しました。当時番組を視聴されていたという方からのコメントなどいただけると嬉しいです。そもそも歌手であった中原さんがコメディエンヌとしてテレビに出るようになったきっかけとは何だったのでしょう。それは萩本さんのラジオ番組やテレビ番組にゲストとして呼ばれたとき、中原さんのトークがとても面白かったことから、萩本さんのお眼鏡にかない、レギュラーとして起用されることが決まったそうです。東京ララバイ、ディスコレディ以降、歌手としてのヒット作に恵まれなかった中原さんですが、この番組を機に再ブレイクしました。視聴率は 30% 台をキープし、フジテレビの看板番組となったのです。また、フジテレビ系ドリフ大爆笑でもほぼレギュラーとして出演。オチを任されることも多かったほど笑いの才能があったようです。ドリフターズからの信頼も厚かったということですね。まさに天性の才能をお持ちの方なのでしょう。しかし、金ドンでの中原さんは人気があったにもかかわらず、1年ほどでこの番組を降板されています。その理由として、中原さんが不倫騒動を起こしてしまい、萩本さんの逆鱗に触れ降板させたのではという噂が流れました。しかし不倫騒動が起きたのはそれよりもう少し後のことだったことから違ったようです。中原さんはテレビの仕事も好きだけど、歌手だけは絶対に忘れたくないと休んでいた歌手活動を再開させたいという思いがあったのです。
最終的に中原さんの去就については萩本さんが決めることになり、このままでは理恵は歌手に戻れなくなると言い、この辺りで休養して充電させてあげようと中原さんを元の場所へ戻してあげたいという萩本さんなりの考えで降板をさせたということだったようです。しかしながら歌手としての活躍は思ったようにうまくはいきませんでした。またその後キンドンにゲストとして出演されていますが、コメディエンヌとして出演することはなかったのです。そうして中原さんはその後女優として活躍。1984年公開の男はつらいよ、夜霧にむせぶ虎次郎ではマドンナ役を演じました。また、サスペンスなど多くのドラマで主役として出演されています。1983年にはテレビ朝日日曜洋画劇場で放映された映画スーパーマンに出演していたロイス・レインの吹き替えにチャレンジしたこともあります。さらに、1986年には音楽番組ミュージックステーションで初代 MC の関口博さんのアシスタントとして抜擢され、2代目 MC のタモリさんに代わってからも一緒に進行していたことがありますね。マルチな才能を生かし多方面で活躍していたのですね。1999年の高倉健さん主演映画ぼっぽ屋に出演。これは中原さんの生まれ故郷北海道が舞台となっていました。そして2000年、 NHK ドラマ晴れ着ここ一番に出演した後、芸能界から姿を消してしまいました。その後の中原さんはビルメンテナンス会社の社長になったという噂が流れましたが、確かな情報ではありません。また、金ドンを降板し、歌手活動に力を入れ始めた頃、中原さんのアルバムを高橋幸宏さんがプロデュースしたことがきっかけで、二人は急接近、不倫へと発展したことが芸能界から消えた原因ではないかとも言われています。高橋さんには、もともと奥さんがいましたが、1984年末に別居。中原さんとの不倫が始まり、1987年に高橋さんは離婚へ。その後、二人は同棲を始めました。二人の結婚は秒読みかと思われていましたが、1990年、高橋さんに新たな恋人ができ、破局してしまったようです。その一件が原因で芸能界から干されたのではないかという噂もありますが、時期がずれていることから違うようですね。中原さんは数年前に週刊誌に写真を撮られ記事が出ましたが、その内容では彼女は姉と一緒に函館で暮らしながら東京にも家を持つ二重生活をしていると書かれていました。中原さんの姉の話によると、芸能界への復帰はないとのこと。また、同じ事務所に所属していた渡辺真知子さんと親交があり、数年前の新年会に参加した様子が SNS にアップされていましたが、芸能界から遠のいても美しさは変わらず。マルチな才能をお持ちの中原さん、ぜひ機会があるなら、また歌や女優、コメディエンヌとしての姿を拝見する日が見られたら嬉しいですね。中原さんのご健康とご多幸をお祈りいたします。最後までご視聴いただきありがとうございました。